Jero sempat mendendangkan lagu kenangan bersama neneknya, Ichigo Jishi no Uta. いや、長宮益子地市の歌。上に向かれて逆立ち連れば山が見えます。ふるさとの私は西の街道暮らし流れ流れの越後地市。いや、懐かしかった。ひばりさんの歌とか聞いたりしますか？やっぱり川の流れのように。ああ、いいですよね。名曲ですね。どこが好きなんですか、川の流れのようには。やっぱ詩ですかね。やっぱり聴いてる側もこの曲を聴いて、まあ、こういう辛い時もあったな、でもこういう幸せな時もあったけど、でも、まあ、それが人生だっていうことをもう改めて考えさせられるような歌だなと思いますよね。それひばりさんもそういう気持ちで歌ってらしてたんですかね。まあ、そうかもしれないですよね。本当にあのね、ずっともう12歳からずっと歌ってらして、でやっぱりね、いろいろ辛い時期もあって、あのね、病気もなさって、それも乗り越えて、やっぱ歌一途だったんです。だから本当に思い出深い曲でもあったんではないかなと思いますね。でそういう曲だからこそ歌い継いでいきたいなっていう気持ちが強いですよね。細く長いこの道、振り返れば遥か遠くふるさとが見える。でもここ道が曲がりくねった道、地図さえない、それもまた人生。ああ川の流れのように緩やかに、いくつも時代は過ぎて、ああ川の流れのように透明度なく、空が黄昏に染まるだけ。
Saya rasa dengan liriknya yang mampu untuk menusuk kalbu sesiapa yang mendengarnya, dan saya rasa ini adalah salah satu sebab kenapa ia sesuai dengan Yokohama dan juga ramai yang warga asing.